前原外務大臣は昨日の中国での反日デモが小規模に抑えられたことについて中国政府の対応を評価しました。参加人員も少なかったということで、中国政府も冷静にいろんな対応していただいているんだなというふうに感じました。満州事変のきっかけとなった劉少奇事件から79年にあたる昨日、中国各地でデモが行われましたが、いずれも小規模に収まりました。対中強硬派で知られる前原大臣ですが、混乱回避に向けた中国政府の対応についてはひとまず評価した形です。